去年演劇界で活躍した人作品を表彰する読売演劇大賞贈賞式が行われました。新人俳優に贈られる杉村春子賞は清原果耶さん。またいつか舞台に挑戦させていただける日が来たら、その時持ち得る私のすべてをかけて魂を燃やしたいと思います。